ていただきました。その時にはですね、なんと台風も一緒に来ていただきましたね大変なことになってしまいまして、帰りが心配だということで本当に申し訳ないんですけども、プログラムを半分にしていただいて早く終わったという経験がございます。そこで大体この式典をやるときにはいつもいい天気に恵まれるというのが、常だと思うんですからね、その時だけ、嵐になって中止になったということで、もうしやっと心配しておりました。1週間前のお天気予報でまた台風が来るような感じになっていましてまさかとは思っておりましたけども、常に先生が、雨男じゃなかったということでですね、どうも失礼いたしました。先生どうも素晴らしい映像でした。ありがとうございます。アンコールにお答えして1曲演奏させていただきます。ユーロビートディズニーメドレーです。どうぞ。